はい、猫と時の時です。今日はですね、こいつとこいつで、これがあの M.2 の、SSD 記録メディア、記録メディア、記録媒体です。で、1テラですね。結構だいぶ安くなりましたね。1万ちょっとです。結構早いやつですけどね。で、あとこれが、それをハードディスクに、あの外付けのハードディスクにさせるやつになります。ではやっていきましょう。まあ、これはほんまはあれですよね、中のパソコンの中のやつですね。最新の記録メディア。でいいやん。よし。じゃっす。これですね。これ破くしかないけど。あ、まあまあ重たいけど、重量感があるというか。なんかいっぱいある。ドライバーもついてるし。日本語。なんかいっぱいあるな。まあもう刺すだけでしょ。ね、よいしょ。シール、ドライバー、こんなちっちゃかったっけ。まあ一応なんかいっぱいあれですわ。ネジがいっぱい、予備の。で、あとはこれ、まずこれをこれで、でもぶっちゃけこれちょっとめんどくさいな。ああ、なんとなく分かってきた。これやな。ここやな、ほら。ここに入れるんですよ、多分。ピッて。こんな感じです。中は。線も見ましょうか。こんな感じです。
こうか。C ドライブと C ドライブなんだよ。Android やったらいけるってこと？猫と時のタヌキニャー。ね、これですね。SSD。これ36、GBPS やったっけ、なんかな。一応 M.2 の N なんか LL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 
この NVMe だから早いんちゃうもんって買ったけど、これでこんな感じで入れると、でここであれやね、これが黒のやつか多分ね、これやっぱあれなんか刺さなあかんのがめんどくさいなね、もうそのままにしてくれたらいいのに。ね、刺すだけでええみたいな感じにしてくれたけどな。やらんとあかんのか。これ何やろ、これ何やろ、これで、もうでも昔はメモリ強いでしょ。昔はねこういうふうにね直で触ったらダメだったんですよ、メモリなんかすぐ飛んだりとかしとったんですけど、今大丈夫でしょ多分。これでいいんじゃん、もうこれもいらんのじゃん別に。でこれで刺すということですね。猫と時では元保護猫キジトラスコティッシュフォールドの可愛い猫動画、おすすめ DIY、 役立つ便利グッズのレビューなど日常を豊かにする動画を上げていきたいと思います。よければグッドやチャンネル登録、予備便登録よろしくお願いいたします。